違う。ダメだ。このままじゃまた教皇さんが復活する。この地、こっちが取るしかない。アイネス、私のこと許してね。ルリーテス、夜の君にこの身をお捧げします。どうぞ私を青い地をたたえる杯としてお使いください。しまった世界を誰かが背負っていかねばならないの。これが聖女の務めなのよ。だったら私が全てを背負う。私は半妖だ。覚悟はできてる。私は闇には落ちないわ。私が夜の君になれば生贄なんてもう必要ない。この世界にあなたが生きているだけで私はこの世界を愛しく思えるもの。あなたが生きている限り私は心を失ったりしない。あんなに優しくしてくれて、あんなに楽しそうに話しかけてくれて、私のこと人間扱いしてくれて、君がいたから生きてこれたんじゃないか。君がいたからどんなに血を集めても闇に落ちなかったんじゃないか。それなのに君を犠牲に生きたくなんかない。君と離れるくらいならこんな世界いらない。それじゃあ一緒に来てくれる？私と一緒に妖魔の住む常世の国へ降りてくれる？もちろんそんなことをすればこの地上から夜はなくなってしまうわ。太陽は全てを焼き尽くし、夢と眠りを失って人の心も枯れ果てるでしょう。でもいいの。あなたが生きられない世界なんて私どうだっていいもの。私はあなたさえいればいい。あなたさえいてくれるなら何をされてもいい。お願い、私の血を吸って私をあなたのものにして。君を私のものに。いいよ、ルリーです。一緒に闇に落ちよう。
そうして世界は更けない朝に包まれた。でも世界がどうなったかなんて、妖魔になった私たちにはどうでもいい。私たちは永遠の夜を生きるんだから。そうだろ、ルリーデス。振り返る思い出が陸戦の星になる。つなぐ星座の線をたどっては一人な。好きだ。